あ、確かに。あ、お前、もし、有意義な、有意義な話しましょう。チャネポ会議しましょう。チャネポ会議。この無用の長物となっている私の配信のチャンネルポイントをですね、何に使うのかという話がありました。ほならね、20ポイントでアレク20連勝券。安すぎるやん。アシカ。アシカって、ちなみに黒人さんのアシカって何ポイントやったん？ちょっと黒人さんのちょっと設定聞いておきたい。あれ配分ミスったやろ、どうせ。いや、アシカは今禁止されてるって言ってるじゃないですか。あれ今じゃないっす。未来永劫っす、多分。あれあれ未来永劫できないです、あれ多分。俺にはわかる。アシカ最初5万だったけど連動されてたし10万。いや、やっぱね、ちょっと黒人さんの鉄は踏まへんで、俺は。厳密に設定していく。次の配信見たら、1000ポイントで、帯さんがアドバイス。クソチャンネルポイント列伝いけるな、それ。50万ぐらいなら出せるリスナー結構いると思うから、よう考えてな。なるほど。やっぱ50万で、ドグラがあなたのことを意識する権利、いくか。絶対米読めよ。怖え。あ、ゲーセン放浪記の行き先選択。50万じゃ安い気がするな、でも。さすがに行き先指定と配信内容の指定まで行くと相当高めのです。なるほど、じゃあ豆スパが言うならそうするわ。俺のせい。実際そうでしょ。でその連打される値段にしちゃうと、うん、やっぱきついっすよ。まあ、じゃあ1000万とかにするか。どのぐらい貯まるもんなんかっていうのもまあめっちゃわかんないですけど、賭場で貯めてるから基本そのロムで貯まる分って知れてるんですよ。まあ、いや、じゃあ今どんぐらいみんな持ってるか聞いて決めるでいいんじゃないの。まあ5、60万は結構いるもんな。1000万はちょっと多すぎるな。北海道のゲーセンとか言われても行くよ。国内やったら別に全然。小豆島とか言われたら結構エグいかもしれんけど。小豆島にゲーセンあるん？いや、わからんけどさ。あ、じゃあごめん、小豆島ちゃうわ。あ、ごめん、小豆島じゃない。あれ、小笠原諸島。小笠原諸島行ってください。やったら結構難易度高いと思うけど。小笠原諸島行って帰ってくるのに1週間かかりますよ。小笠原諸島にゲーセンあったら死ぬ。マジで死ぬ。まあそういう、嫌がらせさすがにきついな。嫌がらせ一本で来られるとさすがにきついけど。まあじゃあ500万にするか。飛ば、あのこれから増えると思うから、たまるかなぐらいで一回行くわ。高めの方が飛ばも盛り上がるし、比率的感じがあって、俺これ買ったら500万たまるっていう申告あったら俺も比率つくわ。行き先指定が最高価格の方向でいいと思う、多分。まあ当然それに関するあの金は俺が自腹で出すわけやし、そこら辺の制限っていうか制約とかが俺に降りかかってくるから、それは500万は最高設定でいいと思う。ゲーセンでぶっちゃけ。じゃあ10万でモノマネ。でも10万でモノマネやったら、黒人さんのアシカの二の舞になる気がすんねんけど。あ、まあそのアドバイス権は全然良さそうっすよね。コーチング権か。コーチング権やったら俺50万とかでいい気するけどな。コーチしてもらうゲームは何でもいいの。あの、さすがに僕が分かんないゲームだとコーチちょっとしようがないんで、まあできればスト5、鉄拳、ギルティー、の3つだと嬉しい。ウーバーの献立決める権利50万。そんなくだらんことで50万使っていいの。あ、でも俺それいいかもしれんわ。晩飯結構悩むこと多いんですよね。でもマックナイトバーベキューソース指定されたらどうするの。食うよ。食うよ。コーチング100とかにする ?100 高いかな。金合いが分からんけど、コーチング50か100かで迷うね。コーチングは時間食うし100で良さそう。はいはいはい。50がいい。50でいいんやない。100でいいんちゃう。割れてるな。いや、わかった。70にするわ。一回決めるわ。
70にするわ。70にする。一回。あの、適宜変更の可能性あります。コーチング何分なんですか？ 30 分短いと思うのよね。ぶっちゃけ。まあ、30分から1時間の間かな。うん。レベルにもよると思う。30分から1時間の間で。場合による。込み入ってると長くなっちゃう。多分そこは。込み入った内容とかレベル高いと絶対ちょっと長くなっちゃうから、30分から1時間ぐらい。目安。量じゃない、あの、時間じゃないんですよ。コーチングの質って。どんだけその人にとって欲しいことを言ってあげるかやから、長さじゃないんですよ。質は。内容です。まあいいよ。全然いいよ。これで一回行くわ。70。70。いや、ちょっと高めにするわ。いや、60か。60万にしときますわ。60万にしとく。あ、10万ポイントぐらいなんかやりますか。あ、10万でトークテーマ決めるはいいかもしんないっすね。あ、俺そういうのはね、結構、あの、なんかやってもらいたい。雑談、なんかしたいなって時あるけど、何の雑談しようかなって時結構あるから、なんかトークテーマ決めてもらうは、なんか広げやすいっていうか、いいかもしれん。じゃあ、10万でトークテーマに、あの、雑談のテーマ決めるにしようか。で、まあ、10万でもう一個、あの、あれか、献立、晩飯決めるにしようか。どんぐらい喋ってくれんの、それ。いや、広がる限り、広がる限り。落ちる。うん。手応え感じたら、全然伸ばせる。一応、うん、チャネポも、その、説明文つけれるんですけど、雑談のテーマ決めるとかは、うん、ゲームやってる時に交換されても困るから。ああ、雑談時。あ、間違えた。うんこ時のみ。じゃあもうとりあえずこれでいっか。軽いの一発欲しい。軽いのマジむずいよな。連打される可能性あるから。連打される可能性あるからな。5万、ジマートマン。意味不明すぎるやろ。キャラ指定？ああ、いやでも俺、鉄拳キャラ指定されたら用使わんで、スト5だけになっちゃうと思う。幅狭くないそれ。コンビニの新商品レビュー。いや、それきつくない？それも結構きつくない？やっぱ。もう誰かのモノマネでええか。もう誰かのモノマネでええか。でも5万とかやと結構な、でも5万やったら連打されへんか。5万やったら連打されへんか。5万の足か連打されてた。え、足か5万やった。10万やと思ってたわ。あ、5万なんや、足かって。あー、それやばいな。5万連打されんやな。足かはね、やっぱあの物差しとしてかなり優秀なんで、やっぱちょっと足かを見て、あの、我が振りを決めていきたい。頼む、モノマネ入れてくれ。でも10万って結構高いよな。じゃあ10万でモノマネ追加する？いや、パンタローネのモノマネ。いや、じゃあ、もういいよ。じゃあ10万で、10万でなんか指定モノマネするわ。無理なやつは無理って言うで。10万にしとくわ。ちょっと足かを見習って。じゃあこれでいきます。マソって何なんです？わかるだろ。わかるだろ。